皆さんこんにちは、こんばんは。臨床工学技士の岡井です。今回は AC モードを例に人工呼吸器のグラフィックモニターの見方と各設定値の意味を解説していこうと思います。この動画を見ていただくと次のことがわかるようになると思います。 AC モードの概要、PB840 人工呼吸器での AC モードの動き方、グラフィック波形の見方、各設定値の意味です。それでは解説していきます。グラフィックモニターの解説は AC モードを例に説明していくので、まずは AC モードのおさらいを一緒にしていきましょう。AC モードはアシスト&コントロールというモードで、日本語では補助調節モードと言います。これは人工呼吸器の数あるモードの中で最もシンプルなモードになります。自発呼吸がなければ設定した呼吸回数の調節換気が行われます。自発呼吸を感知した場合、その都度設定した調節換気が行われます。それでは PB840 でのグラフィックモニターを見ていきましょう。まずは画面下では現在の設定値が表示されています。モードはプレッシャーコントロール、重圧式の AC モードです。 F は呼吸回数です。1分間に何回調節換気をかけるかという設定になります。 PI とあるのはプレッシャーインスパイラトリーで吸気圧の設定です。この設定では吸気時にはピープから15cm を上乗せした圧をかけます。 TI はタイムインスパイラトリーで吸気時間の設定になります。現在吸気にかけている時間は1秒という設定です。 VSENSE というのはフロー感度の設定になります。上にも V トリガーと書いてありますが、これは患者の自発呼吸を感知するための設定になります。 O2、 これは大丈夫ですね。酸素濃度を表しています。ここで想起する酸素濃度を設定できます。下の段に行って、ここでは立ち上がり流量を設定します。想起される吸気の勢いを言えばイメージしやすいでしょうか。値が大きければ素早く立ち上がり、値が小さければゆっくりと立ち上がります。最後にピープですが、これは呼気終末にどれだけの陽圧をかけるかの設定になります。次に真ん中のグラフィック波形です。グラフィック波形を見ると、圧や流量などを経時的に観察することができ、いろんな事象をリアルタイムで推測することができます。上の波形は回路内圧を、下の波形は換気流量を表しています。この他にも換気量の経時的変化を表したボリューム曲線などもありますが、今回は割愛してこの2種類の波形で解説していきます。そして画面の上には各パラメーターの実測値が表示されます。 P ピークは最高回路内圧、グラフィックで言うとここになります。 P mean は平均回路内圧、そして PEEP は呼気終末陽圧、グラフィックでいうとこの部分になります。続いて IE 比は吸気呼気時間の比を表しています。 I が吸気で E が呼気を表しています。 FTOT とあるのは総呼吸回数のことです。自発呼吸が多いと設定した値と異なる値になります。そして残りの2つはどちらも換気量を表しているんですけど、 VTE は1回換気量、 VETOT は呼気の分時換気量を表しています。1回換気量の単位はミリリットルで、分時換気量の単位はリットルパーミリッツです。では次にグラフィック波形を動かして見てみます。
圧呼吸がないときはこんな感じに動きます。設定と照らし合わせて見てみると、まずはピープ。ピープは呼気終末の圧のことなので、回路内圧のモニターを見ます。ピープの設定が 5cmH2O になっているので、モニターでも 5cm のところがピープになります。次に調節換気ですが、この PI というのはプレッシャーインスパイラトリーのことで、吸気時の圧をどこまでかけるかという設定でしたね。 PP840 ではピープ値から設定した圧まで上乗せするように圧をかけるので、この設定ではピープの 5+PI の15 で 20cmH2O までの圧をかける設定になります。次に呼吸回数ですが、今の設定では15回となっています。これは1分間に15回呼吸をさせるという設定になり、16÷15は4、つまり吸う時間と吐く時間を合わせた一呼吸にかける時間は4秒間と計算できます。この4秒をかっこいい言い方で換気サイクルと言います。次に吸気時間は現在1秒と設定されています。換気サイクルが4秒で吸気時間が1秒ということは、呼吸時間は3秒ということがわかりますね。パラメーターの実測値を見てみても、IE 比は1対3と出ています。ではここから自圧呼吸が起こればどうなるのかを見てみます。自圧呼吸があるとこのように動きます。なぜこのように動くのかは、先ほどの換気サイクルが重要になってきます。はじめに想起された AC の C、つまり調節換気の換気サイクルはこの4秒間です。この4秒間に自圧呼吸が出現したので、AC の A、つまり自発を補助するアシスト換気が想起されます。ここから次の換気サイクルが計算され、この換気サイクルの間に再び自発呼吸が出現したので、再びアシストが想起されます。同様に換気サイクルが更新されますが、今度はこの換気サイクル内に自発呼吸の出現がなかったので、AC の C、つまり調節換気が想起されます。これがずっと繰り返し続いていくのが AC モードの換気アルゴリズムの全てになります。それでは AC モードのまとめです。 AC モードは数ある人工呼吸器のモードの中でも最も簡単でシンプルなモードになります。 60÷ 呼吸回数が換気サイクルとなります。換気サイクル内で自圧呼吸があれば、そのタイミングで補助換気がかかります。換気サイクル内に自圧呼吸がなければ、設定した呼吸回数に応じた調節換気がかかります。というわけで今回の解説は以上になります。ご意見ご質問などあればコメント欄へご記入をお願いします。